はい、はい、イズログです。今日はですね、31日ですね。で、1日の夜に、またスキー場戻ります。はい、で、不覚にもですね、屋根の上の除雪どのくらい終わったのかっていうのを取り忘れたんだわな。ああ、見えない。まあでもあらかた、でもね、ほぼ落ちたんですよね。で、その弊害っちゃ弊害なんだけど、はい、このこももんとしたこの雪山、これ夏場に作ったウッドデッキなんだよね、これ。で、だいたいこの屋根がこうやって交わるところあるじゃん。で、これがですね、天に橋が噛んであって、で、結局あそこに、天に橋にめちゃくちゃに吹き溜まってるから、あの一番あの屋根に荷重かかります。で、その証拠に、この天に橋のこの屋根が交わるところのケーカル板が一番壊れてんだよね。だから多分そういうことなんだろうなって思います。で、明日雨なん、多分気温秋田高くて6度なんよ、2月1月。いや、どうすっかなっていう感じです。で、そしてこれ車入れねえから、絶対これどうしたもんかね。まあ冬場は絶対生活できねえなっていうのは確定なのかどうかっていう、どうなんだろうね。まあ多分ね、ちゃんと生活してればできるはずなんだ。だって車だって動いてるから、ここまで積もらんでしょ。で、あとは多分砂利が足りないと思うんだよね。融雪マットとかあるけれども、基本的に雪は異物、まあ、要は石とかさ、ね、あのネジとか、日光に当たったらこう温められるもの、土とかさ、土をねバーバーかぶしちゃえば全然汚いけれども、土が温まるから日光で、そんでね溶けるの早いんだけど、まあこれがちょっと課題だよね。でもまあ大体あらかた落としてます。で、明日の朝一ちょっと屋根が登れそうなんで、明日の朝一屋根登ってちょっと見ます。で、そして屋根雪を下ろすと、まあこうなるんですよね。まあ大体こんな感じだよね。マジね、屋根雪を下ろしてドン引きだったわ、我ながら。はい、まあこんな感じです。はい、なので、どうにか明日でね、どうにかしないとダメっす。まあ大体こっちにしか冬場は車止められないっていう感じになるんで、はい、まあ、あんな感じで、まあ一応ファンヒーターをこの一番屋根が乗っかってるね、この今度はこの天に橋の部屋なんで、ここの部屋なんだけど、まあここでガンガン焚いておきゃいいでしょう。屋根裏、本来だったらちょっとだるまストーブ3つ欲しいんだけど、まあ、点検口を3つ作ったんで、その点検口を外して、その点検口の下でね、石油ストーブガンガン焚けば、もうあらかた雪は落ちる、もしくは溶けるように、やってるんで、はい。まあ、あとはこれ、えっちらおっちら片付けますわ。